俺の名前は村田茂雄。わーぶん、うるさいわよあんたら。いわゆる大家族で育った高校生だ。俺の家は両親と5人兄弟の7人家族。上から順に長女、長男、次男の俺、三男、次女って順番だ。だいたい一つの家に7人以上住んでいると大家族ってことになるらしい。サザエさんなんかはちょうど7人の典型的な大家族だよな。しかし大家族にいいことなんてない。ジャキーン、変身。ひろふみ、静かにしなさい。7人も家族がいると家の中は常に異常な騒音状態だ。当然集中して勉強できる場所なんてない。ひろふみがおもちゃ取った。一人の空間が欲しいとかそんなことは不可能すぎてほざく気にもなれない。しげお、あんたバイトしてお金を家に入れてよ。こんな家、大人になったらすぐに出てやる。常にこう思ってしまうのは大家族あるあるだな。しかも7人も家族がいると一年中誰かと誰かは喧嘩している。私の服勝手に洗濯するなって言わなかった？姉さんがその辺にほったらかしてるから悪いんだろ。恐ろしくどうでもいいことでだ。そんなトラブル続きの家で育つと喧嘩の仲裁がうまくなるんだ。まあまあ落ち着いて2人とも。どうしたのさ、コミュ力がものすごく鍛えられる。コミュ障のやつは絶対に生まれない。これも大家族あるあるだ。大家族の家は常に汚い。洗濯機も常にフル稼働で動いてるから服を片付ける場所もないんだ。誰か掃除しろよ。お下がりは当たり前。小学校の制服も兄ちゃんのお下がりか。そう言うなって。俺の制服もお下がりだ。じゃあ俺一生お下がりじゃん。多分この制服を着るんだろうな。大家族の定番メニューといえば、またカレー。仕方ないでしょ、文句言わないで食べなさい。せめて具材をちょっと変えてくれ。一気に大量に作れるカレーの日が異様に多い。そんなめちゃくちゃな家に住んでると自然に声がでかくなる。しげおって声でけよな。うん、そうか。俺にとっては普通だけど、声がでかくないと話を全部無視されるので大家族では生き残れないんだ。妙に面倒見がいいのも大家族あるあるかもしれない。兄ちゃん、この問題が解けないんだけど。どれどれ、見せてみろよ。親が仕事や家のことで手一杯、子供の面倒を見切れないから子供同士で世話をし合ってるんだ。そんな環境では必ず一人はめちゃくちゃしっかりしたやつも育つ。そんな大家族では、え、姉ちゃん結婚するの？妊娠しちゃった7人もいれば誰かがポンポン結婚していく。大家族で育った女の子はしっかり者が多いから婚期も早いのかもしれない。しかしこのままみんな結婚すると、うちの一族はネズミ山みたいに増えることになる。なんだか恐ろしいぜ。そんな俺も大人になって家を出てから結婚して子供ができた。かわいいな。あなたって子供の面倒を見てくれるからすごく助かるわ。そんな時母親からの電話が鳴った。もしもし、どうしたの母さん。え、マジかよ。電話の内容は衝撃的なものだった。また子供ができた？え、ということは俺の弟？ 6 人目の兄弟ってことになるの？まさか俺の兄弟よりも俺の子供の方が年上になってしまうとは。こいつがお前のおじさんだからな。おじさん、これも大家族あるあるかな。